things of fear. Where's Rose? She's everything to me. I think it's time you left things in my hands. Go on, rest now. Suffering defeat after defeat, that man's body was reaching its limit, breaking down. But he couldn't die yet. The man had a job that must be done. To defeat his twin brother. We got some pretty big cojones for coming back. Just don't know when to give up. If you want it, then you'll have to take it. But you already knew that. Nero is my son. If that's your brother, he's your father. Now he needs an ass kicking. But I can't have you go kill your own man. This ends right here. I'm putting a stop to this sibling rivalry. I know you hate Virgil, but you can't kill your own father. It's true. You'd never recover from that. Fine. Go by myself! Virgil! Where are you, Virgil? You don't have everything. That last shred of humanity that you still had? Just lost it. No hard feelings, guys, but this is my gig. Trust me, Nero. This one's gonna be a little too much for you. We are one of the same, and I... You've lost me, and I've lost you. Yet we are connected by that one feeling. I must go before he loses completely. That day, if our positions were switched, would our fates be different? Would I have your life and you mine? To see one's justice through, a man must fight for it, even if the one who stands before him is his kin. The brothers of blood disagree on the very reason of their existence. They must fight. Time to finish this, Virgil. Let's settle this. Dante.
世界は破滅に向かおうとしているのではない。大いなる者の目覚めによって新たな世界が始まろうとしているのです。全てが終わりを迎え、そして全てが始まる。私たちはレドが果たせなかったことをする。目覚めさせるわけにはいかない。今の君たちはレウスを守りたいのに、逆にレウスを傷つけてしまっている。ネルギガンテに執着した結果、傷つくのはレウスなんだ。行こうレイヤ、撃て。この世界を救えるのはあなたのレウスだけかもしれない。ライダーとハンターの絆か。いいな、この世界の希望って感じだな。スキロー承知です。狙いは発散。俺たちの絆を見せてやろうぜ。必ずここで食い止める。僕は弁護士になる。必ず弁護側は尋問の権利を主張します。あなたの証言は決定的に矛盾している。異議あり。実に興味深いな、日本人という生き物は。馬鹿げている。このような評決認められぬ。さあ推理を始めようか、ミスターなるほど。それでは皆さん、始めるとしましょうか。シャーロック・ホームズの論理と推理の実験劇場。待った。被告側弁護人のホーム女子、御言葉すさとと申します。ああ、まさに夢のようでございます。俺は貴様という男を信じている。刀こそ日本人の心、そして全てを断つその刃は俺が進むべき道を指し示してくれるのだ。さあ、お茶が入ったよ。焼きたてのクッキーも召し上がれ。よし、それじゃあ始めようか、アイリス・ワトソンちゃんの論理と推理の実験劇場を。我々が目にする事件は本当にそれが全てなのだろうか。その裏側に誰も知る者のない物語が隠れているかもしれない。意味あり。ミステリーアドベンチャーの金字塔、なるほど龍一の物語が今もう一度蘇る。俺が容疑者？なるほど、俺やってねえよ。むしろ被害者だって。マッチャ！なるほど君、証言をよく聞いて、きっと矛盾が見つかるよ。なるほど龍一、貴様のハッタリなど我々には通用しない。完膚なきまでに叩き潰す、私なりのやり方だ。
どんな小さな矛盾も見落としはしない。必ずたどり着いてみせる、真実に。What is that? Freedom. Our freedom.強さってのが何か、そんなものを求める旅には多分終わりなんてないんだ。なわけで早速始めるか。この街で始めるならストリートからだ。 Yeah, hey there, do this. Never fear losing. And when I get up in the game, you're up to improve. A real problem, but I solve them all face proof. And if you think I'm gon' fold, then you talking fool. Yeah, y'all wanna win, let me spin, boy. I done some side, I'm super fly like I'm hanging off the rim, boy. I been winning for my kinfolk, and I put on for my city from the intro. Fight!
myself from moving up the ground. Crossing over past the final for no time like I can keep the score. Every is I never thought it crossed before. When I get tired on my knees, I gotta get really deep. I feel like I'm on the road, but really yes, I mean楽しませてくれよ。いいぜ、勝負よ。いい戦いになりそうだ。I am Ivy the Android. I'd like to share today's dinosaur forecast. A dinosaur outbreak will soon occur. Residents in the affected area have been evacuated, and a team of exofighters has been dispatched. A vortex warning has been issued. Please remain indoors.Sense of this situation. You've been living fine with the chief records for 2 years. All I wanted was to be IBS's top pilot. IBS's latest dinosaur forecasts add exosuit technology. We're able to keep human casualties to zero. Exosuit development is proceeding under the guidance of the next gen AI, Leviathan.Meanwhile, IBS continues to recruit candidates to become new exofighters, humanity's greatest hope. Another exofighter recruit, right? Welcome to IBS.
村よりハンターをお連れしました。歓迎する。さて皆さん、ダメですよ、私ここでは受付嬢ですから。
皆さんこんにちは。このショーケースではカプコンの新作タイトルの情報をお届けしていきます。驚くような情報もご用意していますので、最後までお見逃しなく。それでは早速こちらのタイトルからご覧ください。皆さんこんにちは。モンスターハンターシリーズプロデューサーの辻元です。本日はカプコンショーケースをご覧の皆様にサンブレイクの最新情報をお届けしたいと思います。いよいよ発売が今月末となりました。まずは最新のプロモーション映像をお持ちしました。解説動画と合わせてご覧ください。どうぞ。まずはフィールドのご紹介から。モンスターハンタードスで初登場したフィールド密林がなんとサンブレイクで復活。フィールドはリアルタイムに時間変化し、懐かしさと目新しさを詰め込んだエリア構成に、もちろん新たな環境生物などの追加要素も。シリーズファンにはおなじみの海岸エリアに浮かぶ荒廃した遺跡は内部に入ることができます。モンスターハンターフロンティアシリーズよりイバラ竜エスピナスが登場。エスピナスとはスペイン語でトゲを意味しており、その名の通りトゲ状の鱗が体を覆っています。普段は周囲を気にすることなく悠々と眠りについていますが、身の危険を強く感じると突如として激高。凶暴性をむき出しにして暴れ回るという二面性を持っています。モンスターハンター4のメインモンスター黒色竜ゴアマガラが復活。視覚を持たないゴアマガラは翼膜から周囲に巻いた黒い鱗粉を獲物の存在を感じ取るための手段として利用しています。その感知能力が高まると触覚となる2本の角を立てて恐竜化状態へと形態を変化させます。恐竜化状態のゴアマガラは地面を大きく隆起させるほどの叩きつけや巨大な爪による抑え込みなどとても強力な攻撃を繰り出します。その他に映像ではタテガニ、ダイミオザザミや爆破属性を持つシキグモ、ヤツカダキ、アシも登場。まだまだ未発表のモンスターが控えていますので、今後の発表にご期待ください。
さらに皆さんにお伝えしたいことがありますので、こちらの映像をご覧ください。モンスターハンターライズサンブレイクの体験版が任天堂スイッチ版、スチーム版ともに6月15日からの配信となります。本日公開した映像の中でも紹介した密林フィールドで電流ライゼクス討伐をプレイしていただくことができます。新システムの早替えや新しい鉄柱主義も遊べるようになっています。また初めてモンスターハンターライズをプレイする方に向けてチュートリアルクエストもご用意しています。初心者の方には本作の爽快感や軽快なアクションを体感いただくことができます。そして熟練ハンターには体験版用に特別に調整された高難度クエスト、灼銀竜メルゼナの討伐クエストにも参加できます。今回は回数制限なく、ローカル通信やインターネット通信でのマルチプレイをお楽しみいただけます。この体験版は任天堂 e ショップおよび Steam ストアページからダウンロード可能です。モンスターハンターライズサンブレイクご購入にあたっての注意事項を2点お伝えします。サンブレイクから追加される要素をプレイするためにはこちらの内容を改めてご確認ください。ここからは無料タイトルアップデートの情報についてお伝えいたします。まずはこちらの映像をご覧ください。8月に実施予定の無料タイトルアップデートでは、月神竜ナルガクルガ希少種の配信が決定いたしました。このようにサンブレイクでは発売後も定期的に無料タイトルアップデートを数回計画しております。第1弾ではナルガクルガ希少種に加えて新フィールドの塔の秘境や希少種モンスター、特殊個体モンスターの追加などを計画中です。続く無料タイトルアップデートとして2022年秋頃に第2弾、2022年冬頃に第3弾、2023年以降も予定しています。いずれのアップデートでもモンスターやシステムの追加を予定しています。改めましてモンスターハンターライズサンブレイクは2022年6月30日木曜日に全世界同日発売予定です。ダウンロード版は任天堂スイッチ版、スチーム版ともに予約受付中です。予約していただいた方には限定特典としてオトモガルクとオトモアイルの重ね着装備がついてきます。これからも最新情報をお届けできるよう準備中です。公式サイトやツイッターなど今後の情報にご注目ください。モンスターハンターライズサンブレイクの新情報は以上となります。この後もカプコンショーケースを引き続きお楽しみください。ここからはカプコンスポットライトのコーナーをお届けします。2023年発売予定のストリートファイター6、ストリートファイターシリーズのナンバリング最新作が現在絶賛制作中です。リュウやチュンリーといったシリーズおなじみのキャラクターから、ルークやジェイミーといった新世代のキャラクターたちがバトルステージを盛り上げます。より臨場感のあるビジュアルに加え、
一新されたバトルシステムでこれまでにない戦いを繰り広げよう。さらにストリートファイター6ではストリートファイターのユニバースを体感できる新たな要素も用意しています。本作で一体どのような体験ができるのか、今後の情報発表をお楽しみに。そしてなんとストリートファイターシリーズ35周年を記念してカプコンファイティングコレクションが間もなく発売となります。家庭用ゲーム機向けでは初移植となるウォーザードをはじめハイパーストリートファイター2、ヴァンパイアシリーズ5作品など、かつてゲームセンターを賑わせたよりすぐりの対戦ゲーム10作品を一つのパッケージに収録。さらに全てのタイトルでオンライン対戦が可能。かつての友人ともう一回遊ぶのもよし、見知らぬ誰かと腕を競い合うのもよし、さまざまな形で充実したオンライン対戦を楽しめます。カプコンファイティングコレクションは2022年6月24日発売、現在好評予約受付中。詳しくは公式サイトをご覧ください。あの頃夢中になった名作をもう一度、好評発売中のカプコンアーケードスタジアムに第2弾が登場。カプコンアーケードセカンドスタジアム、2022年7月22日発売予定。マッスルボマー、マジックソード、ブラックドラゴン、アルティメットエコロジーをはじめアーケード作品を合計32作品収録。32作品をまとめたお得なパックに加えて各タイトル単品でも購入が可能です。快適で楽しい機能がいっぱい。そして32作品の中からソンソンを無料配信いたします。32作品を収めたセット版が好評予約受付中。特典としてディスプレイフレームセット1をプレゼント。さらにセカンドスタジアム発表を記念して第1作カプコンアーケードスタジアムに収録されているストリートファイター2を期間限定で無料配信中。ぜひカプコンアーケードスタジアムをお試しください。続いてはカプコンが送る完全新作エグゾプライマルの最新情報です。ご覧の皆様こんにちは、エグゾプライマルディレクターの平岡です。本日はエグゾプライマルのゲームプレイシーンがたっぷり入った最新映像を公開します。それではご覧ください。 I am the artificial intelligence Leviathan. Your personnel data indicates you are a suitable specimen to join an ongoing experimentUnder my supervision, IBS Corp conducts its most important research here. Welcome to Bikitoa Island. You have been selected for a live combat test. The first team to complete their assignment wins. My archives encompass exhaustive records of human history.These annals are riddled with errors and institutional bias. Your species is susceptible to mass delusion. Fascinating. Humans dread the other. You seek to evolve, yet you do not want to change. You tear down curtains, yet fear revelations. Even when what is revealed is of your own creation.Combat data is required to develop the exosuit.At IBS, we're always reaching for better. Always. Humanity resists quantification, an interesting variable. Within your behavior lies the answer. What is variable shall become fixed. Humans, fight and die for me. Carnage module online.I call your attention to the unstoppable raptor horde. Calculating chance of employee retention. Chance calculated at 8.7%. You must fight harder than ever if you wish to survive. A more grueling combat experiment is called for. You will now witness a small fragment of the war game.
You need to keep fighting until we can figure out how to destroy the Vaughan. いかがだったでしょうか。私からゲームについて詳しく説明させていただきます。 IBU 社が開発した新世代 AI リバイアさんは、音声ナビゲーションや AR による誘導表示などでゲームの進行をサポートしてくれる存在です。人間を模した巨大な姿やウォッチャーと呼ばれる監視ドローンの姿でプレイヤーの前に現れます。さらに今回の映像ではリバイアさんが恐竜を発生させていることが明かされました。プレイヤーはリヴァイアさんが無限に繰り返すウォーゲームに巻き込まれていきます。なぜリヴァイアさんは恐竜を発生させているのか、そしてなぜウォーゲームを繰り返すのか、物語は本作のメインモードディノサバイバルを遊ぶことで次第に明らかになっていきます。ここからはディノサバイバルについて説明します。ディノサバイバルでは5人のプレイヤーが1つのチームとなり、5人対5人でチームの勝敗を争うことになります。リヴァイアさんが提示するミッションを相手チームよりも先にクリアすれば勝利です。提示されるミッションは様々です。最新映像で登場したミッションを簡単に説明すると、指定された恐竜を討伐する目標討伐、着陸した V トールを恐竜の波状攻撃から守る V トール防衛、データキーと呼ばれるオブジェクトを目的地まで運ぶデータキー護衛、目標となるオブジェクトをオメガハンマーで破壊するハンマーチャージ、相手チームと戦闘しつつフィールド上に出現するエナジーを集めるエナジーテイカー、さらに映像の最後に登場したネオティラノサウルスを討伐するミッションなどがあります。相手チームのファイターを直接攻撃するシチュエーションが発生することもあれば、相手チームと協力して10人のファイターで強敵に挑むこともあり、バリエーション豊かなミッションを用意しています。ディノサバイバルはプレイヤーのゲーム進行状況に応じてミッションが変化するので、同じフィールド同じミッションでも異なる体験が待っています。ディノサバイバルを遊ぶことでストーリーが進展するだけでなく、プレイヤーやスーツのレベルを上げる経験値など様々な報酬を得ることができます。レベルアップや報酬に関しては別の機会で詳しく紹介したいと思います。ディノサバイバルに関する情報は以上です。今回の映像では新たに2種類のエグゾスーツを公開しました。バラージはロールがアサルトのエグゾスーツです。広範囲を炎上させる爆弾や長弾性の高いグレネードを使います。ビジアントもロールがアサルトのエグゾスーツです。レールガンによる遠距離からの狙撃を得意とします。エグゾスーツの種類はまだまだありますので、今後の発表をご期待ください。それでは最後の情報はこちらになります。Welcome to my research facility. エグゾプライマルのクローズドネットワークテスト実施が決定いたしました。クローズドネットワークテストでは、発売に先立ちユーザーの皆様にゲームをプレイしていただくことで、オンラインシステムのさまざまな技術検証をし、製品の品質向上のためのテストを行います。本日より特設サイトにて3カ所の募集を開始しております。製品版とは異なるテスト専用のディノサバイバルを体験いただきますので、ぜひ皆様のご応募をお待ちしております。今回お伝えできる情報は以上になります。エグゾプライマルは2023年発売を目指し鋭意制作中です。今後も公式サイトや SNS などで新情報を公開していきますので、ご期待ください。本日は最後までご覧いただきありがとうございました。続いては先日10周年を迎えたドラゴンズドグマシリーズからのお知らせです。こんにちは、カプコンのディレクター五野秀明です。先日ドラゴンズドグマが10周年を迎えることができました。
皆様の応援のおかげです。ありがとうございます。ドラゴンズドグマはですね、ゲーム作品、ドラゴンズドグマの後ダークアリズムですね、デジタルコミック、そしてネットフリックスのオリジナルアニメーションなど、さまざまなメディアで、ドラゴンズドグマという、世界が広がっていきました。そして、近日ファンの皆様に10周年を記念した映像を配信予定です。ドラゴンズドグマがどのように誕生してどんなゲームなのか、ファンの方はもちろん知らないよという方にも、楽しんでいただける内容となっています。ぜひ、見ていただければと思います。改めて、ファンの皆様ありがとうございました。バイオハザードシリーズからはたくさんの最新情報が届いています。皆さんこんにちは、バイオハザードビレッジプロデューサーの神田です。おかげさまでビレッジの販売本数は全世界で600万本を超えました。たくさんの方に楽しんでいただくことができ、スタッフ一同大変嬉しく感じております。ありがとうございます。バイオハザードシリーズの世界、そして楽しさは世界中に拡散を続けています。シリーズプレイヤーはもちろん、未体験の方も遊びたくなるような情報をお届けしたいと思います。まずはこちらの映像をご覧ください。Normal life. She's near death. Ew, something just moved on her hand. Shut up. What's going on? お待たせしました。去年の6月にお約束したバイオハザードビレッジの DLC をやっとお披露目することができました。かけた時間の分だけ皆さんに楽しんでもらえる内容に仕上がったと思っています。この DLC には3つのコンテンツが含まれています。1つ目は3人称視点モード、たくさんの方から要望をいただいていたプレイモードが実装されます。 E さんの戦う姿を見ながらプレイできるようになりました。プレイ済みの方もこんな動きしてたんだと新鮮に楽しめると思います。ザ・マーセナリーズは次々に現れる敵を倒していく爽快感を重視したアクションゲーム、アディショナルオーダーズとして再登場します。ステージの追加はもちろん、プレイヤーとしてクリス・レッドフィールド、ハイゼンベルク、さらにドミトレスク夫人が参戦。ボリュームと多彩さが大きくパワーアップしました。特に2メートル90センチを誇るドミトレスク夫人では群がる敵を見下ろし蹴散らしていく様を楽しむことができます。
そして3つ目は待望の新シナリオ、シャドウズ・オブ・ローズ。今日はこの物語をほんの少しだけご紹介しましょう。本編の主人公であるイーサンの愛娘ローズ。この新シナリオは成長した彼女を主人公にヴィレッジ本編の後日談を体験できます。ローズが生まれながらに持つ恐るべき力、忌まわしその力を断ち切るため、彼女は禁魂の意識の世界へと身を投じることに。そこで出会うローズそっくりの謎の少女、いつなのかどこなのかもわからない危険な意識の世界。ローズはマイケルと名乗る存在に導かれ、自らの力を取り除くための手がかりを探すこととなります。三人称視点で描かれるシャドウズ・オブ・ローズ。舞台となる意識の世界ではクリーチャーだけでなく、フィールドそのものもプレイヤーに襲いかかってきます。自らが襲われる様を存分に見せつけられる世界での恐怖を堪能してください。そしてローズの持つ不可思議な力はどのように発揮されるのでしょうか。バイオハザードヴィレッジの追加 DLC ウィンターズエクスパンションは、今回ご紹介した3つのコンテンツがセットになっています。さらに本編とこのパックがセットになったバイオハザードヴィレッジゴールドエディションも同日発売。発売日は2022年10月28日予定です。さらにバイオハザード R イバースも同日2022年10月28日からサービス開始予定。ぜひご期待ください。いかがでしたでしょうか。すでに発表していますが、より多くの方にバイオハザードの世界を楽しんでいただくため、ヴィレッジ本編を Mac でも遊べるように開発を進めています。さらにヴィレッジ本編は PlayStation VR 2にも対応予定です。次世代ならではの VR 体験、究極の没入感でヴィレッジをお届けするべく鋭意開発中です。今後の続報にご期待ください。さて、続いてご紹介するのは先日発表したばかりのこちらのタイトルです。About to vacation, eh? You will receive our most sacred body. It begins now. Forget what happened that night. The pain. Even for a second. This time, it can be different. It has to. みなさんこんにちは。バイオハザード RE4 のディレクター安保です。同じく。バイオハザード RE4 プロデューサーの平林です。この作品は2005年に発売したバイオハザード4を原作としたリメイク作品です。
過去のリメイク作品と同様に原作の核が何なのかを大切にしつつも、2023年発売最新のゲーム作品として皆さんに楽しんでいただける作品を目指しています。今回はそんな作品の魅力を少しだけご紹介しましょう。舞台はバイオハザード RE2、RE3 で描かれたラクーンシティン事件から6年後、事件を生き延びた本作の主人公レオン・S・ケネディは大統領直属のエージェントに抜擢されていました。彼は誘拐された大統領令嬢救出の任務を受け、ヨーロッパの艦村へ向かいます。経験を重ねたことで静観に少し大人びた雰囲気のレオンに注目してほしいです。彼を待ち構えるのはガナードと呼ばれる本作のメインクリーチャーです。狂気に満ちたガナードの集団に襲われる体験、それこそ本作を象徴する恐怖の一つです。狂気に支配された人間の恐ろしさを存分に感じてもらえるよう、彼らも新たなデザインで再構築されています。ではここでゲームの中身も少しだけご紹介しましょう。カメラ視点はビハインドビューを採用しています。レオンのたどり着いた先には鬱蒼とした森が広がっています。本作では原作以上に先行きが見えない孤独感や不気味さを感じてもらえると思います。この作品でももちろん、シリーズならではの緊張感ある戦闘が楽しめるようになっています。 RE2 や RE3 はそんな方ならすぐに馴染めると思います。どのようなアクションを体験できるのか、今後の情報にご期待ください。バイオハザード RE4 はプレイステーション5、Xbox シリーズ X、PC で遊べるように鋭意制作中です。発売日は2023年3月24日を予定しています。皆さんに楽しんでもらえるバイオハザード RE4 を目指していますので、ぜひご期待ください。本日はありがとうございました。バイオハザードビレッジ、そしてバイオハザード RE4 の最新情報はいかがでしたでしょうか。どちらのタイトルも絶賛開発中です。発売が待ちきれない方はこちらのタイトルをどうぞ。シリーズ最強の呼び声も高いバイオハザード7、シリーズの人気エピソードを新たなテクノロジーとアイデアで蘇らせたバイオハザード RE2、 そしてバイオハザード RE3、 RE エンジンで制作された人気3作品が最新のプレイ環境に帰ってくる。高解像度、高フレームレート化にレイトレーシングへの対応、さらに 3D サウンドを実装することでより深い没入感を実現。PS5、Xbox シリーズ X で発売のこちらのタイトルは、なんと本日より発売。さらにアップデートプログラムやスマートデリバリーに対応しているので、すでに PS4 版、Xbox One 版をお持ちの方でも楽しんでいただけます。 PC 版をお持ちの方には同日よりアップデートパッチの配信を予定。未プレイの方はもちろん、すでにプレイした方もより没入感が深まったバイオハザードの世界をお試しください。ぜひ私たちの家族に加わってください。本日の発表は以上です。ありがとうございました。
本日の発表は以上となります。皆様が長年ファンだったタイトルはもちろん、このショーケースを通して興味を持ったタイトルがあればぜひ遊んでみてください。それでは皆さん、またお会いしましょう。